はい、では始めましょう。思ったよりやっぱりガシリした。福岡の方から。福岡から、はい。アイラビュー拓造壁一面プロジェクターに拓造さん、スネ毛のですね、綺麗にスネ毛を剃ってるということで。はい、おはようございます。今からポップアップをやるんですけども、バタバタしてます。なんとね、現在11時45分なんですけども、10時半からもうお客さん来ていただいてて、何の準備もできてないので今バタバタしますけども、その様子どうぞ。はい、それでは当日を迎えました。こんな感じでね、揃いまして、まだ中ではバタバタしてますが、もう残り2分です。2分後に始まるのに中バタバタしておりますけど、ようやく来ました。僕よりも多分この今撮ってくれてるふーちゃん、横にいてるスタッフの人、中の方々が緊張してくれてると思いますけども、楽しみたいなと思いますので、開店です。ヨエさん、ネジ3つだけなっちしてね。はい、ゆっくりでもいいから。分かった、やってもらえたらなと思いますので、責任重大なんでね、インタビュー撮れてなかったらこの動画ないのでねよろしくお願いします。まあとにかく来てくれた人を、こんにちはって言って迎えて、でありがとうございますって言って返したらもうそれで OK です。そうです、もうニコニコしておいてください。はい、はい、では始めましょう。いきます。楽しみにするの。ワッと来られてみての感想を、はい、ピースも完成して本当にすごいなと思いますね。メンバーシップ入ってみていかがですか。飲み会とかイベントに参加すると、まあ、初めて会う人もいるんですけど、すごいウェルカムな感じで、すごくいい雰囲気だと思ってます。拓造さんへの愛を一言。はい、健康でとりあえず今年1年を乗り越えてほしいと思います。ポップアップ自体は来るのはもう3回目なんですけど、気さくでとても話しやすい動画のまんまの方だなって。拓造さんに会えたのが一番やっぱ嬉しかったですね。もうそれが一番の目的で来たんで、これからも頑張ってください。それは、あ、そうです。どちらから三重県からやってます。今日なんか目当ては小学校から。そうです。今日は、京都から思ってるやっぱりガシリしたはずで、鍛えてるって言ってるだけあるなと思うので、これからもいい服作ってください。まあ、思ったより話しやすい感じで良かったです。この年になって、ね、もうだんだんファッションのこと興味なくなりかけてたのを、まあ、動画見たおかげでちょっと頑張ってみようかなと思ったので良かったです。これ出るわ。緊張しました。でもかっこよかったです。鳥取です。ラスト企画を購入させてもらいます。これからも応援してるんで頑張ってください。東京のポップアップには来たことがあるんですけど、すごく面白かったなと思います。ようやく来れたっていう感じで、もう楽しかったです。国民もできました。頼みました。ジムジョンさん、メンバーシップ話しちゃった。東京これ合わせてきたんで。なるほどなるほど。靴と拓造さんとお会いできてすごく楽しかったです。雰囲気いかがですか。気さくにスタッフさん喋りかけてくれるんで、肩の力が抜けて楽しく、はい、見れました。お目当ての商品一応ポーラテックやったんですけど、新色がちょっと欲しかった色と違うかったんで、これからも応援してますので頑張ってください。福岡の方から。福岡、はい、よかったです。フリース欲しかったんで、生地触っていいなと思ったんで予約してきました。これからもいい商品をお願いします。お目当てのものがあったんです。できました。はい、帽子ホワイトで、ね、何も開始してなかったんで。あ、なるほど、はい、次はぜひダウン、ダウンを買いたいなと思います。タックの方に会えて、商品を見ることができて良かったです。毎日楽しみに見てます。めちゃくちゃ楽しかったです。サインも、はい、拓造さん会えてめちゃくちゃ嬉しかったです。またポップアップやってください。お願いします。 YouTube もお二人で見ていただいてる。見てます。はい、なるほど、ありがとうございます。 I love you 拓造。ありがとうございます。あ、京都から。生の拓造さんってめっちゃかっこよくて、肌も綺麗で、かっこよかったです。はい、ボディーバッグ目当てなんで。あ、なるほど。はい、もう決まってたんでね。そのやっぱ実物見て買いたかったんで。なるほどなるほど。はい、もう納得して買いました。おー、よかったです。はい、刻印も、はい、刻印もしてもらえて。なるほど、はい、これからも頑張ってください。テレビの人というか自分も教員してるんですけど、その辺の話で勇気もらってますっていう話を直にしたかったんで、話ができて感動しました。体に気をつけて頑張ってください。あ、すごく見やすい会場で良かったです。ちなみに何を。サングラスを。おお、はい、なるほど。今日は京都から来ました。動画で見てるより拓造さんかっこよくて。写真とかも撮れますか。あ、撮らせてもらいました。いつも見てます。頑張ってください。あるよ。
初めてやったんですけど、見たい服がたくさんあって、ご家族で動画とか見ていただいてるんですか？あ、そうですね、家族で見てます。時間余ったら、滝藤さん、かけようかみたいな感じで、壁一面プロジェクターに、あ、そう、プロジェクターで YouTube 見てるので、そうですね、これからも楽しみにしてるので、頑張っていただければと思います。一応ね、モーテル機50個全員に配りきるって言ってギリギリいけて、明日もまたみんなに配りきりたいなって言って、50個全員に配っても1時間10人に配らなあかんから、1人5分ぐらいだから、1人で5分ずつでガッて渡してって、なんとかさばけたっていうか、なるほど、渡せたってことで、まあ、これ終わった後のまた飯が楽しみやから、まあ、ふーちゃんも今からね来ますけども、楽しみにちょっと来てみてください。あのいろんな裏話というか、あの人あれやってんやとかって話なんねんな、この後な。あ、なるほど、うん、そう、なんかちょっと楽しみ。疲労感はどんな感じですか？まああるよね、けどアドレナリンが勝ってんねんな、この時はいつかな。あー、場所がやりやすかったらしいですよ。疲れた、楽しかった。まあこの後飯行きましょう。で、明日は片付けがとにかく大変です。中は中で大変が、で、店は店で大変で、外も大変だと、結構。お待たせしました、はい、皆さんお疲れ様です。また明日もよろしくお願いします。お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様です。どうですか、2日目楽しみですね。昨日は疲れたけど楽しかった、むちゃくちゃ楽しかった。ここSRありますね、目玉の。ちょっとダメそうですね、大丈夫かな。大丈夫、そんなにわかんないです。大丈夫ですか。なんか今までの感じと比べてどうでした？あの、でもいつもいるオフィスでだったから全然楽だったかな。そうですね、場所をどっか借りてっていう感じないし、ね、そうなんか何かがないじゃんって、まあそこにあるとか、どこに何があるかとか全部把握できてるから楽だったかな。確かに2日目も、はい、頑張っていきましょう。頑張ります、お願いします。2日目ということで、ちょっと実は仕様変えました。見てください、こんな感じで、なんかちょっと商品の説明であったりとか、ダウンジャケット色違いあるって言ってるんですけど、ここにほんまの色違いの生地サンプル置いてます。ダイワンブルゾンの使用状とか裏側も一緒やということでやったりとか、まあ、ポーラテックもね、結局はこれとこれとこれかで、これは楽天したんですけど、他にもこんなカラーの展開はあるよっていうのをちょっと見たいなと思ったんでやってみました。今11時59分なんで、それがスタートしたらもう5時まで走り切って、終わって片付けして業者入って焼肉っていう流れなんでね、行きたいなと思います。頑張ります。これはですね、皆さん見ていただきたいのは紙ショーツではなくスネ毛の方ですね。綺麗にスネ毛を剃ってるということで、よりスニーカーが映えたり、そして髪の毛は二の次でいいんですけど、綺麗な足を保つことによって清潔感が出るというコーデになっておりますので、皆さんぜひ参考にしてみてください。京都から買ってもらいました。この財布をちょっと実物見て、角蔵さんがめっちゃかっこよくて、背が高くて顔がちっちゃくて、はい、米津さんも可愛かったです。今日はあのフリースを狙ってたんですけど、欲しかった色があったんで、もう速攻予約しました。こだわりの詰まった服がたくさん生み出してもらってるんで、これからも頑張ってほしいなと思います。3、4年前ぐらいから、はい、体験させていただきます。シャツとネックレス購入させていただきました。毎日楽しみにしてます。動画頑張ってください、ありがとうございます。芸能人ですね。あボディバッグ、綺麗な経年変化が、外出るときは絶対持ってます。実際本物の白蔵さんなり嫁蔵さんなり弟蔵さんとで、ふーちゃんと会ったんで、はい、楽しい思いになりました。お財布をしっかり、これからもあのまずは健康第一で頑張ってください。応援してます。物もすごい良かったし、拓郎さんのお店の雰囲気も結構アットホームで楽しかったです。結構良かったですね、本当いろんな商品があって、シャツのクロスだったんですけど、はい、スタッフさんがベージュ着てて、はい、いいなと思って、ベージュに変えて、YouTube これからも頑張ってください。前回も着させてもらったんですけど、相変わらずイケメンで、富蔵さんも相変わらず楽しくお話しさせてもらいました、はい、最高です
と名古屋からすごい面白かったなと思います。アクテリクスに出会わせてくれた角蔵さんだったので、すごい感謝してます。しかも目の真ん中に目が来るのが一番いいですよね。動画通りの角蔵さん、男前でした。めちゃくちゃ可愛らしかったです。頑張ってください。メンバーシップの方でも一回お会いしてたんで、もう変わらずそのままです。メンバーシップってどうですか？より一層角蔵さんに近づけるというか、まあ、結構交流させてもらってます。モデル機もありました。楽しかった。予想で最高です。最高ですね。めっちゃ嬉しい。愛してます。徳島県から来ました。思い入れがすごく強い。やっぱりこのいい服仕上がってるなっていう感じしました。いっぱい買いました。いっぱい買いました。注文もしました。頑張ってください。ショートパンツもね、サイズもちゃんと見れてよかったです。YouTube も結構見ていただいてる。そうですね。もう初期の頃から触ってます。ちょっと緊張しましたけれども、よかったです。やっぱり実物触ってみたらいいものが多かったんで、実際に今日ボディバッグ買わさせていただきました。いつも動画見てますっていうのと、一から授業を起こしていくっていうのを見させていただいて、すごいなというふうに感じてますんで、これからも飛躍していってください。いやもう作動さん男前で、ちょうど対面なんですけど、めちゃくちゃ良かったです。あのレザーのフワナックもそれ即決でした。これからもあの動画投稿頑張ってください。東京から来ました。シルバーのニックレス、これからも動画楽しみにしてます。今秋やったらいいんやけど。お疲れ様でした。こんな感じで、ポップアップやらせていただきました。手紙入りますけどもね。こんな感じでした。今はこうやって服あるんですけど、普段は何もないんですよって皆さん言ってたんですけど、その様子を見てもらおうと思いますので、ちょっとお待ちください。はい、それでは終わりです。お疲れ様でした。はい、いいですか？はい。2人だけですよね。あ、来るのね。うん、来るのね。お疲れ様です。お疲れ様です。はい。今から掃除してもらいますので、これ終わりたいなと思います。